岩手県に暴風警報が発表されました。岩手県では宮古市、大船渡市、久慈市、陸前高田市、釜石市、大槌町、山田町、岩泉町、田野畑村、普代村、野田村、広野町に暴風警報が発表されました。海上では夕方から夜の初めまで暴風に警戒が必要です。最新の情報はお天気アプリウェザーニュースからも見ることができます。ぜひご覧ください。